はい、どうもこんにちは、テイラーです。お久しぶりでございます。最後にね、動画をアップしてから、だいたい1ヶ月ぐらい経ちましたかね。1ヶ月ぐらい経ってるでね、皆さんからの存在感がちょっとこんな感じで薄くなってるかもしれないと思いますけど、久しぶりのテイラーって何か変わりましたかね。1ヶ月前のテイラーです。これ、基本ね、あんま服こだわってないんで、ずっとこんなん着てますけど、まあそのね、自分が YouTube を出してない間でも皆さんね、登録とかのいろいろコメント、動画を落としたのかなとか、 Twitter 上で動画上げないんですかとか、いろいろメッセージとかいただいて嬉しかったです。ちょっと今日久しぶりに動画を上げていきたいと思います。まあ、ちょっとネタがね、たくさんあるんで、お楽しみにしててください。ということで、今日は瀬戸康史さん、ご存知ですよね。瀬戸康史さんという方のチャンネル登録者数10万人記念のプレゼントというのをやってまして、それに自分は応募したんですよね。で、その応募した内容を、ちょっと一つ発表しようかなと思います。発表することは、瀬戸さんのネタになるようなことと、あと瀬戸さんへのメッセージ、この二つを、ちょっとここで発表したいと思います。はい、どうも、アップルのテイラーです。ということで、まず自分が瀬戸康史さんへ、発表したネタなんですけど、瀬戸康史さんっていつもプーンって言ってますよね。プーンって。プーンを、ちょっと外国人の方にもっと伝わりやすくできないかなと思いまして、プーンをちょっと改造しまして、ジャプーンというネタを応募、一つだけ応募しました。ジャプーンってやつで、うまくジャプーンに聞こえないですか？ジャパンに聞こえるので、まあ、外国人の方が見て、ジャパン。ちょっと分かりや、ちょっとそういう風に聞き取れるので、外国人の方も楽しめる動画になるんじゃないかなと思いまして、ジャプーンってことで、応募しました。面白いか面白くないかは別ですけど、まあ、ということでジャプーンというね、そういうネタを自分は応募しました。で、プレゼントの希望プレゼントなんですけど、自分はiPhone 4S 4と 4S のカピバラさんのケースを応募しました。まあ、あれは多分あれですよね。人気ですよね、おそらく。で、瀬戸康史さんにあと送ったメッセージっていうものもありまして、なんかいつも自分の動画編集って瀬戸康史さんにそっくりなんですよ。ということをちょっと直接ご本人の方にちょっとお詫び申し上げようかなと思いまして、自分の編集動画が瀬戸康史さんにそっくりで申し訳ございませんということを、そのメッセージとしてお送りしました。もしご覧になったらすいません。本当にこの編集でも瀬戸康史さん風になっちゃってるんですけど、すいません。今ちょっと自分の、編集方法っていうものを模索してますので、ちょっともう少しこの編集方法を使わせてください。お願いします。そういうこと3点ですね。そういうこと3点を、応募フォームに書きまして、送信しました。で、もし瀬戸康史さんご覧になってたらなんですけど、瀬戸康史さんのチャンネルの中で、ちょっとお伝えしてほしいんですけど、まあ、できたんですけどね、プレゼント応募企画に応募した中で、YouTuber、もしやってる方、応募した、ネタというものをね、皆さんに撮ってもらいまして、その撮ってもらったものを瀬戸康史さんの再生リストの中でまとめて見ていくっていうものも結構面白いと思うんですけどね。8000ぐらいオーバーってなんですよ。なんか多分半分ぐらいは YouTube やってる人いると思うので、多分結構集まると思うんですけど、自分が作ったネタというものをそれぞれ皆さんに発表していただいて、その発表していただいたものを瀬戸康史さんのチャンネルの中で、まとめていくという、そういうものをやってみてはいかがでしょうか。ということで、僕が今回テイラーの応募した作品というものを、動画を作りました。もしご覧になったら、そういうものを企画してみては、いかがでしょうかね。よろしくお願いします。はい、ということで、以上、瀬戸康史さんの応募した内容3点の
動をお伝えしました。はい、どうでしたでしょうかね。まあちょっといろいろメッセージとかね付け加えて応募しましたけど、残念ながらちょっといろいろな、ね、面白い他のねネタがありましたので当選ってものはなかったんですけど、こうして有名なね YouTuber の方とどんどんつながりも出たらなって思ってます。ということで、今日は瀬戸康史さんの YouTube 10万回登録記念の、自分が応募した内容を発表するでした。まあ、どうと動画を上げていくんですけど、ネタはまあたくさんあるのでね、お楽しみにしてください。では、バイバイ。